こんにちは。ほぼ日のあやぎです。今日取り上げるのはほぼ日手帳の巻末にあるおまけページです。こういう風なおまけページがたくさんついていて、時間割が書き込めるタイムテーブルだったり、グラフペーパーとか、あとはお気に入りを書いておけるページなんかも用意しています。で、今日は特に取り上げたいんですけど、マイ100というページを紹介していきたいと思います。これは今年やりたいこととか読んだ本とか自由なテーマで100個の項目を書き込めるっていうページなんですけど、実は使い方がたくさんありまして、今日はほぼ日の乗組員3名に来ていただいて、実際にこういうふうに使っているよっていうのを紹介していきたいと思います。はい、最初に来てくれたのは小俣さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。自己紹介お願いします。はい、私はほぼ日手帳のコンテンツを企画編集しています。今日は早速なんですけど、マイ100の使い方をぜひ見せていただきたいなと思ってます。2024年版はどうやって使ってますか？はい、私はこれは家に置いているカズンのデイフリーなんですけど、その中で、マイ100のページに書いてみたのが100の処方箋というものを書いてみました。で、これはお金と時間をかけずにできるストレス発散法を書いておくといいっていうのを見て、じゃあちょっと自分でもやってみようかなと思って、書き出してみました。で、100個あるんですけど、それぞれ1分でできる、5分でできる、15分でできる、30分でできるっていうのにちょっと分けてみて、この中からちょっと疲れたなっていう時とか、気分を変えたいなっていう時とか、そういう時にパッて開いて、ちょっと今これできるっていうのをやって見れるといいかなと思って書いてあります。で、普段からすごく常に使ってるとかじゃないんですけど、こういうのが書いてあるページがあると、はい、それだけでストレス発散法が自分には100個もあるんだって思えて、それだけでちょっとリラックスできたりするし、暇な時に開いてガラスペンで文字を書くとか最近やってないからちょっとやってみようかなって思ってやってみたりとか、そういうちょっと暇つぶしのアイディアじゃないですけど、そういう風にも使えるかなと思ってます。いざやってみると自分が何を好きなのかな、どんなことが好きなのかなとか、どんな食べ物が好きなのかなとか、何を考えているのかなっていうのがに気づけたなっていうのが、あと私この、マイ100っていうページをおまけページを企画したんですけど、その時にやっぱりこの4本の、ラインに分けられるようにっていうのは結構ポイントだなと思っていて、例えば今年見たものって言って映画見たとか本読んだとか音楽聴いたとか、そう4種類に分けると書いていけるものが増えるので、その4ラインにしたいなっていうのは考えて作ったので、今回はそういう使い方にしてみました。なるほど。今回はここの丸いところは100均で買った丸シールを貼りました。で、なんかこのパステル系の色が可愛かったので、それに近い色のペンを見繕って合わせてみました。これはルペンっていう水性ペンなんですけど、結構先が細くて細かい字も書きやすいし、発色が結構微妙なカラーリングで綺麗なので、手帳可愛く書きたい時とかによく使っているペンです。で、ここのシールの上は最近買ったチェコのセントロペンというメーカーの油性ペン、これも結構細いんですけど、これで書いてありました。小俣さん、ありがとうございました。ありがとうございます。ぜひ皆さんも参考にしてみてください。では自己紹介をお願いします。乗組員のさくらです。よろしくお願いします。お願いします。ほぼ日ではこういうジュエリーを作ったりとか、あとは優しいタオル、腹巻きのを作るお仕事をしてます。はい、今日はよろしくお願いします。
では早速なんですけど、今年のマイ100の使い方、はい紹介してもらってもいいですか？はい。じゃじゃん。こちら。これは、はい。ここにイラストを描きましたけど、去年の冬に黒柴の女の子が我が家に来まして、はい。毎日朝晩散歩してるんですけども、はい。そのキクちゃんのお散歩道に生えてる小さな草花を集めて押し花にしたものをリストのようにして貼ってます。キクちゃんはあ、キクちこちらゃん。かわいい。犬とお散歩し始めて、一緒にこうどんな植物があるのかなとかっていう景色をすごいよく見るようになって、でどうせだったらそれを集めてみたら楽しいかなと思ってこういうことをやってみました。こうやって見るとね、なんかここまで意識して普段の道ってなかなか見ないから面白いですね。いろいろありますよ。名もなき草たちをこうやって集めて。なんかまた夏になったら新しい草がそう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 。見つかったりとかして楽しめそうですね。楽しめそう。うちもちょっとね、秋とかになったら茶色っぽくなってる種とかもね集めたらいいかなと思って楽しみにしてるんですけど、100じゃ足りないかもしれない。で花もあったり、ちょっとボコボコしてる多肉っぽいものもあったので、まず最初に押し花にした方がいいかなと思ったので、取ってきたやつをなんかこう適当な紙に並べて、パターンってして、本当押し花を作る要領で、磁石とかそれに挟んで平たくしてからこちらに貼り写したんですけど、なんか今ちょっと透明で見えないんですけど、両面テープ真ん中にピーって貼ってて、はい。で動かないように1個ずつくっつけています。でその上からこれ押し花用のシートが売ってて、こんな感じのフィルムなんですけど、これを上からペッて貼って完成させる。でもまあこれは本当に個人的に楽しむものなので、見ればその時のことを思い出したりできるかな。まあ、クオリティはさておき、もう手帳はすべてキャップレス万年筆であ、そうなんですか。書いてます。お気に入りコラーゲンすごい使いこなしてますね。トラパンパンですけど。さくらさんありがとうございました。ありがとうございました。はい。では3人目ベッカムさんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ベッカムさんは普段はどのようなお仕事をされてるんですか？普段は手帳チームでは手帳本体の制作をやってまして、今たくさんの手帳をいろいろ作ってます。あとはそうですね、読み物チーム、編集部でコンテンツのサポートしたりとか、朝のほぼ日の更新の担当とか、そういうのやってます。早速なんですけど、2024年版でベッカムさんのマイ100の使い方を教えてもらってもいいですか？あ、もちろんです。はい。ちょっと開けてみます。これどういうリストですか？これタイトルにも書いてるんですけど、アカデミー賞ってあるじゃないですか。映画のアカデミー賞のリストで、ちょうど前回というか今年96回だったのかな。で、マイ100のリストがね、ちょうど100個書けるんで、96本書き出したいなと。で、映画すごい好きなんですけど、見れてないのがいっぱいあるんで、ちょっとここに書いた映画をこう見たやつから制覇してチェックしていけたらいいな、そういうことで作ってみました。いいですね。すべて現代で。そうなんです。はい。ネットフリックスとかアマゾンプライムとかで見ようと思っても何見ようと思ったんだっけなみたいな感じに。そう。思いつかなかったりね、した時にここに載ってるのから、ちょっと気になったやつを選ぶっていうのはいいかもしれないです。この書き方は僕和田誠さんすごい好きで、和田誠さんの本とか、そういうのを見て、例えば、お楽しみはこれからだって、かわいい。そう、これのまさに袋文字に色気ちょっとこれがそのリンクしてる、ちょっとこういうのいいなと思って、あとこの現代名とかも英語で書かれてて、括弧して公開年次ね。それも確かに一緒ですね。これはどういうペンとかで？このペンはですね、結構ちっちゃくて細いじゃないですか。ここに置いてるこの
トンボから出てるうんモノグラフライトっていうこれねボールペンなんですね。はい。でもボールペンでもこう先がすごくこうニードルチップっていうのかな、ニードルボールペンだけどこうまっすぐこうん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 。う乗ってるみたいなえすごく細かな、珍しい形してますね。そうなんです。だから細かい字も書けるし、鉛筆感覚かな、なんかこう先とがらした鉛筆ぐらいの感じで書けるのがすごく今回のそのリスト作りに合ってる。毎百結構細かいんで。そうなんですよ。このもうバードマンとか入りきらないぐらいで、ね、エブエブは入本ってない。当に入ってないんですけどちょっと読みがこれは甘かったです。秘密兵器の秘密兵器というか普通の色鉛筆なんですけど、ここにこういう色鉛筆がちっちゃいんですけど、カードタイプの色鉛筆っていうのがありまして、すごい、どこにでもこう挟んでおけるそうサイズですね。今みたいにね、ああいうチケットポケットとかにそのまま挟んでおけるような感じの、これでもすごくよくできてて、ここをスライドさせるとおーで消しゴムと鉛筆技術がついてて、ちょっと奥の太い指だとなかなかここから先が難しいんですけどあ、ちっちゃいですね。もうこんな感じで塗りました。あ、いいですね。ね結構色もしっかり出てますよねはい、いいですね。そうなんですよ。ちゃんとこうじゃじゃあベッカムさんありがとうございました。ありがとうございました。ぜひ参考にしてみてください。